愛する人の手によって死ぬことを決めたんだ。強がって傷を隠してもダメ。ちゃんと見てんだから。もうこそリンに俺の本当の気持ちを。遅れてごめん。いやいやみんな。オビト知らなかったの？結局告白できなかったな。何言ってるの？